ここで TBS ラジオ交通情報です。警視庁から続けてお願いします。警視庁の白井京子さん、こんにちは。はい、こんにちは。お伝えします。中央道は小淵沢インターと諏訪インターの間が雪のため滑り止めが必要になっています。首都高速道路は3号線の下り、渋谷で事故の処理が続いて3キロ通過には15分。4号線の下りはエースト付近に故障車が止まっています。左側が通れず8キロ、宮城坂からは40分ぐらいかかっています。警視庁から以上です。続いて神奈川です。事故で混んでいるところはありません。本命高速は順調です。一般道国道16号は相模原の宇野森で八王子方面に向けて1キロ半の渋滞です。県道の相模原町田線は相模原公園入り口で町田方面からの車は断続2キロ半、国道1号は茅ヶ崎駅前で下りが1キロです。神奈川から坂井良子でした。続いて埼玉です。外環道外回り川口西でトラック同士の事故の処理が続いています。渋滞が6キロ40分かかっています。一般道大宮中心部で道路監視による通行止め箇所があります。県道新潟津埼玉線の JR とクロスする四季ガードが道路監視のため両方向通行止めになっています。埼玉から斉藤優子でした。続いて千葉です。東関道下りの宮の木ではトラックの事故処理が続いていますが、渋滞は解消に向かっています。また東関道は千葉北と板子の間が上下80キロの速度規制です。京葉道路は順調です。一般道は国道16号内回り若葉区の駒形橋で1キロ以上、柏市に入ると反対の外回りが多いで4キロ半です。千葉から成宮千春でした。ありがとうございました。次の TBS ラジオ交通情報はこの後1時55分頃お伝えします。